目的別英語長文勉強法を読むためにも文法が必要です。おすすめですよ。もう読んでったら内容忘れちゃうんですよ。さあ、始まりました。もちチャンネルです。さあ、今回はですね、目的別英語長文勉強法ですね。まあ、英語長文のね、勉強法いっぱいあると思うんですけども、まあ、皆さんの目的に合わせた勉強の仕方の指針を示そうかなと思います。あくまで指針ですからね、これに絶対従っていけばいいというものではありませんが、話していきたいと思います。はい。まあ、いっぱい例あると思うんですよ。大学受験で、で、共通テストが、次第が、国立が、であると思いますし、トイックが、英検が、アイルスが、トフルがっていう風に様々な試験があるので、もちろんそれに応じてやり方っていうのは変えていかなきゃいけないものですね。しかしですね、まあ根本的なものは同じなんで、似ているところはちゃんとまとめてですね、話していきたいと思います。まずやっぱりですね、単語。そうですね。はい。単語帳でやる人が多いと思うんですけど、きちんと単語はやりましょう。当たり前ですけどね、長文って一個一個単語から成り立っておりますので、単語の意味知らなければ読むのに大変時間がかかってしまいますね。一個一個辞書引けば、試験では引けませんし、日常生活でも引くことなんて無理ですね。なんでやっぱり単語帳は都合がいいですというか、もう本当に効率がいいよね。なんで、まあ本当に超基礎からっていうんだったら、まあ中学レベルやって、で、その後で大学入試に合わせたもの、ね、英検に合わせたもの、トイックに合わせたものっていうのをやっていってください。まあそれぞれね、まあ単語の覚え方とかいろんな動画出てますし、はい、そちら見てもらえればいいんじゃないかなと思います。で、そして、いわゆる文法ですね。はい、当然文法はやっておかないとですね、一文一文理解するためには、日本語と英語は全然違います。残念ながら、やらなきゃダメです。はい。で、共通テストしかいらないんで、文法やらなくていいですかとかっていう人いますけど、いや、やらなきゃダメです。別に4択の問題を解けるようになりなさいというわけではありません。読むためにも文法が必要です。だからまあ武田塾だってね、様々な塾がお岩のための一番初めの英文法だったりとか、とかね、ひじの英文法なんていうのがもうあったりするわけですよ。それで一文一文読めるようになっていくためには、一文一文の文のルールを知らなきゃいけません。だから完璧になんかこう自分でできるようにしろっていう意味ではありません。今回長文ですからね。もちろん今度スピーキングとかライティングで必要ですっていうんだったら、自分で使えるように文法も勉強しなきゃいけないですけどね。続いてここですね。やっぱ多くの人が分かるのは英語構文ですね。構文ちゃんとやるかやらないかっていうのがすごく大事になってくるわけなんですよ。まあ確かにTOEICだとそこまで構文っていうのは大事っていうふうにはならないですね。結構優しいので。あ、ただ最近はあのパート5っていうあの文法のとかの穴ですね。空所補充のやつで構文わかんないと解けない問題が増えてきてるんで、おすすめはしています。長文読解のためじゃなくて、文法の問題解くために必要になってきてるんで、TOEICは。だから意外とTOEICでも構文の勉強をしてそれが役に立ったって人は増えてきてますね。で、大学入試においてもこれを突っ飛ばしてやっちゃってる人がすごく多くて、で、結局できなかった、英語長文できるようになりませんでしたっていう人が多いんですよね。だから本当に構文の勉強はすることをお勧めします。まあ英文解釈とかって言ったりするやつですけど、本当基礎からのやつだったらね、まあ肘の読解のための英文法とかっていうのが非常に有名ですね。肘先生のそういうのでもいいですし、まあ、解釈の、まあ、もっと難しいものがね、あったりするわけじゃないか。基礎英文法解釈とか、もっともっと難しくなればポレポレがあったりとかね。そういうのがあるんですけど、まあ、これゲームみたいで楽しかったんで、自分自身は。S とか V とかね、構造。で、こんなの嫌だよ、嫌いだよって人はいます。もちろん分かってます。そんなの前から理解していきたいんだよっていう人がいるのもよく分かるし、ネイティブそんなことやってないじゃないですかっていう意見もよく分かります。そうです、やってません。ヨーロッパの人たち、やってないじゃないか。そりゃそうですよ、言語同じような形してるんだもん。同じような文法だもん。同じような語順だもん。だからやらなくても、スーッと頭から理解できるんです。でも僕らはそれができません。だからきちんと構造をつける。カッコつける前にカッコつけろとかって言いますね。僕はね。まあレベル高くなればね、あのユーテラとかにも構文の講座出てます。ちゃんと構文を理解できるようにするっていうのがです。これができるようになるとですね、最初は返り読みもしなきゃいけないし大変だし嫌になっちゃうかもしれないですけど、理解できるものがすごく増えるんですよね。一文の意味が分かって楽しくなるんですよ。そもそも構造によって意味が決まるものなんていっぱいあるわけで、ね、メイクが作るとは限らないでしょ。後ろに取る形で全然変わっちゃうわけですよ。 O を C にするだってさあるわけで、迷宮ハッピーでもさあるので、構造でちゃんとね理解していくっていうのは大事です。で、それが面白かったんで、自分自身はパズルやってみたいで、ここ好きになれるかっていうのはねすごいあるんですよ。ぜひやってみましょうよ、皆さんね。おすすめですよ。じゃあでもさ、トフルとかさ、アイエルツなんてどうなんすかっていうんですけど、いや、トフルとかアイエルツこそ必要でしょ、構文の力。めちゃめちゃ精読が必要ですよ。だいぶ細かいところまで問われますからね。
とかなり難しくて厄介なところも出てくるんで、まあ単語のレベルも高いですし構造も難しいんで、どっちもかなりのレベルのところまで求められますからね。だからTOEFLはもちろんあの全部一文一文すごいゆっくり精読してたら間に合わないんですけど、ちゃんと答えに関係あるところを精読して比べないといけないですからね、選択肢と。というので、これが構造。で、一文一文読めるようになったら、こっから文と文とのつながりとかですね。これの勉強するようになってください、ちゃんと。文と文のつながり無視しちゃう人多いですね。きちんとどういう風につながってるのかってね、そう、先を予測しながら読めるようになるとかっていうのやってます？これすごい少ないなって思ったんですよ、やってる人。 SDGs は重要である、なんでとかさ、 SDGs は重要である、 SDGs って何、そういう風に読んでます？自分はそうやって読めるようになってからだいぶ変わった。で、ああこの段落っていうのは SDGs とは一体何なのか説明してるな、あ次の段落 SDGs ってどういう風に、ね、出てきたのかこの考え方がとか、あこの段落ではこうしてるなとかっていう段落ごとのトピックとかも考えたことない人多いですが、こういう文と文とのつながり、段落と段落との関係性とかって気にしない人多いですよね。でこういうのできるようになると入試の長文が読めるようになったりする。だから一文一文読めるんですけど全然覚えられないし、もう読んでったら内容忘れちゃうんですよって、いやそれは読めてないよ、そんな、まあ能動的に読むとかって言われたりするんですけど、やってます？自分はそれができるようになったんで変わりました。まあだから人によってはね、教える人によってはこの段落ごとの要所を書きなさいとかっていう人もいるんですけど、いやそれめんどくさいし自分の頭に残しちゃいいじゃんって思う。でさらに言っておくと、まあここでよくね音読って言われるじゃないですか。そうですよ、音読しましょうって言われるんですけど、まあまずいつも言うんですけど、音読って意味が分かってないと意味がないですから、ちゃんとですね文の意味分かって読んでくださいね。意味不明のままただ音を字面をねこうやって読んでるだけの人、それじゃ何の意味もない。ちゃんと音と意味を合わせることが大事で、音読っていうのはよく言われるんですけど、前から読んでいくものですから、ほら後ろに戻れないですよね。帰り読みとかできないので、目だとすぐにできちゃうんですけど、それができないんで音読っていうのは前からきちんと理解していくのに役立つよ。そう、前から理解していくってことはそれこそ早く読めるようになるわけじゃないですか。帰り読みが少なくなればなるほど早く読める。まあ文単位でもね、 I met a person、 人に会いました、 who lives in New York とかってね、あニューヨークに住んでるって、これこう前から理解していって、後ろから足されるのをね、塊ごとに理解していくとかっていうのがね、どういう人、何を、何がっていう風に読めるようになっていくっていうのも大事です。やっぱ結構能動的に読めるようになってから自分は変わりましたね。そう、構造っていうのが理解できなかった、まずね。まず文構造全然知らなかった、構文できなかった。その後に、構文が取れるようになった後に、返り読みしないでも能動的に読むようになったっていうですね。これをやりました。で、ここまで行って読めるようになったぞ、かなり読めるぞ、文と文とのつながりも分かる、長文で段落と段落のつながりも分かる、全体のトピックも考えられるようになった、でも解けませんじゃ意味がないですね。はい。だからちゃんと自分の解く問題の出題形式に合わせた訓練をしてください。まあ英検のようにね、パラグラフごとに答えが出てくるんだったら、一段落一段落をきちんと精読しながらやっていくっていう力がね、必要になるし、true なの false なの、合ってるの間違ってるの、それとも書かれてないのとかね、 IELTS だったらあるですね、 IELTS だったらありますよね。これだったら選択肢をどういう風に見なきゃいけないのかっていうのを知らなきゃいけない。 GTEC 受けるんですっていうんだったら、スキミングとスキャニングできるようにならなきゃいけないですね。さっと概要をつかめるとか、答えを探しに行くとか、これできないと終わんないですから絶対。だ共通テストとかだと、まあレベルの高い人だとさーっと精読するスピードが速いので、別にスキミングスキャニングをそんなに駆使しなくても正解していけるんですけど、まあ GTEC は無理です。スキミングスキャニング使わないと解けない。でトイックにおいてもスキミングやスキャニングっていうのを使って答えを見つけに行かないと、まあほぼほぼ終わんないですね。そう、こういう風に試験に応じて解き方が違うんです。だから解き方の勉強をしないといけません。文章中に空所補充あるの？あるんだったらそれやんなきゃいけないじゃん。そこの空所補充のね、勉強しないといけません。選択肢がいっぱいある中から3つ選びなさいとか4つ選びなさいとかになったら、選択肢を覚える訓練をしなきゃいけないとかね、出題形式ごとの勉強するっていうのも大事になるわけです。だからこれらをきちんとやることが大事になりますね。はい。だから単語ちゃんとやるよ、文法やるよ、構文これやってない人が多いよ。で構文取れるようになって、一文が完全に読めるようになっても、文と文とのつながりを能動的に考えない、段落と段落とのつながりだったり全体のトピックとかを考えないって人が多い。それできるようにしましょうよ。それも長文に関しては皆さんのいろいろね、大学受験の長文もあるだろうし、括弧問ですね、それぞれ受ける試験もあると思いますね。そこをやると。でやっぱり出題形式に合わせた勉強する、これがめちゃくちゃ大事。違うから全然。で私はそれぞれのね問題、大学入試もすごい詳しいし、毎年毎年やるわけですよ。
それでいてね、トイックだって毎回のように受けてて、別のスポーツやってる気分ですよ。同じ英語ではあるものの、 IELTS やるときどうなのか、別のスポーツやってる気分ですよ。読解としてはそんなにね、総計とかとあんま変わんないかもしれないですけど、やらなきゃいけないことが変わりますからね。で、 IELTS と TOEFL だって違います。やるときはもちろん単語は基本なんですけど、単語やって長文だ、さあたくさん読むんだ、読めばいいんだではいかないっていうのを分かっておいてください。そう、積み上げ式で勉強していくこと大事になります。そして自分の受ける試験に合わせた対策をやっていくこと大事になりますので、ぜひこういったことを意識してみてください。もちろんね、ライティングあるんです、スピーキングあるんですとか、他のことやんなきゃいけないんですっていうんだったらね、その単語の覚え方がね、使えるように覚えていくとかいろいろあったりしますので、その辺もね、臨機応変に合わせてやっていってもらえればいいんじゃないかなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching. 高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。